2018明治安田生命 J1 リーグ第27節サンフレッチェ広島対 FC 東京、首位広島対3位 FC 東京の一戦、大一番です。前節広島は鳥栖に0対1で敗れました。優勝を成し遂げるためにこのゲームを落とすわけにはいきません。ではその広島予想フォーメーションでスタメンを見ていきます。キーパーは林、フォーバック左から佐々木、水本、野上、右が和田、ダブルボランチ稲垣、青山、左が柏、右が柴崎、ツートップはパトリック、そして今日は工藤が入っています。工藤は22節以来の出場となります。今シーズンスタメンは8試合目となります。では続いて FC 東京予想フォーメーションでスタメンを見ていきます。キーパーは林、フォーバック左から太田、森重、チャンヒョンス、右小川、ダブルボランチ高萩、橋本、左が田辺、右が東、ツートップディエゴ・オリベイラ、ディンスと入っています。右サイドバック小川、縦パス、ディエゴ・オリベイラサイドに流れた、1対1、スピードがある。さあボックス内に入っていく、深い位置まで行ってマイナスのクロス、ディンスが合わせました。早かったですね。はい、一つ FC 東京が形を作りました。まあ、両チームこの激しさをどこまで続けられるか、まあ、そこがね非常にこうベースになってきますから、はい、さあ高い位置で奪った柏、チャンスになる、右足でシュート、うん、林明宏セーブ、コーナーキックです。中央に出るヒール、スペース、リンスのシュート、林拓人セーブ。変化をつけた青山、ここに力、クロスこぼれてまだある、押し込めるか、さあどうだ、決まった、18分、セットプレーからの混戦、押し込んだのはパトリック、まあ、最後は、ね、パトリックでしたね。変化をつけてボールを入れてこぼれたところ、このルーズボール最後はパトリックに当たって入りました。そうですね、もう3人ぐらいいましたけどね、まあ、泥臭いゴールになりましたけど、最後ねしっかり押し込みましたね。はい、太田が入れる、ファーサイド折り返せるか、折り返してラインを割ってゴールキック、合わせたのは森重、広島出身の選手です。サンフレッチェジュニアユースでプレー、その後南高校からトリニータでプロデビュー、2010年から FC 東京でプレーをしています。森重のヘディング、ディエゴ・オリベイラからリンス、高萩のパス交換で縦に送ってディエゴ・オリベイラ、ボックス内だ、持ち替えてマイナスのクロスにリンス、決まった、 FC 東京同点1対1です。まあそうですね、ディエゴ・オリベイラが、ね、うまく裏を取って、まあ、最後落ち着いてね、あのリンス選手見てましたよね、まあ、このシーンね、裏をしっかりとうまく取って、まあ、最後ねよくリンス見てましたよね。ああそうですね、はい、ディエゴ・オリベイラ抜け出してマイナスのクロスにリンス、柏が体を入れてパスを通す、ティーラシン反転、パトリック、もう一度ティーラシンが回って受けようというところですが、柴崎低いボール、ファンブル、さあどうだ、稲垣セカンドボール、まだある、ティーラシンキープして、稲垣のシュート、稲垣のシュートは枠を捉えることができませんでした。で、ねはい、最後ちょっと力入りましたからね、はい、
1位広島対3位 FC 東京、両チームにとって重要な一戦。フリック高萩、前のスペース長井が抜けていく、スピードがある、反転、左右のアウトでクロス、高萩のシュート、アウトにかけた、抑えの効いた、いい素晴らしいシュートを打ちましたね。ここで試合終了の笛です。サンフレッチェ広島対 FC 東京、首位対3位の対決、1対1、ドローゲームとなりました。